2023年8月末、神奈川県のラーメン店主梅沢あゆかさんが突如として姿を消し、それ以降全く連絡が取れない失踪状態が今も続いているのだ。殺害予告まで受けていた女性がある日を境にぷつりと消えてしまった事件よね。どうもずんだもんなのだ。どうも四国メタンよ。今回取り上げるのはラーメン業界で注目を集めた女性経営者梅沢あゆかさんの行方不明事件なのだ。彼女は失踪前から誹謗中傷や殺害予告に悩まされていたのよね。そうなのだ。失踪直前にも不審な状況が重なっており、単純な失踪では片付けられない疑惑が根強く残っているのだ。自分の意思で姿を消したのか、それとも第三者が関わっているのか、未だに何も分かっていないのよね。梅沢さんを知る人々は今も彼女の無事を願い続けており、事件の真相は何一つ明らかになっていないのだ。これだけ多くの人に知られた人物が忽然と消えてしまうなんて胸が痛くなるわ。後半では僕とメタンで梅沢さんが失踪した背景に何があったのか、そして第三者関与の可能性について深く考えていくのだ。彼女をめぐる状況を一つ一つ整理しながら、私たちなりに真相に迫っていくわよ。失踪前に何が起きていたのか、当時の状況を丁寧に追っていくのだ。事実をしっかり確認することで見えてくるものがあるはずよ。この事件を知ることは同じような被害が繰り返されないための第一歩だと思うのだ。未解決のまま風化させてはいけない事案だと私も強く感じるわ。ぜひ最後まで見届けてほしいのだ。楽しんで見ていってね。2023年の夏、ラーメン業界に激震が走ったのだ。人気店のオーナーが突然完全に姿を消したのだ。突然消えたの？どういうことかしら。神奈川県内で複数の飲食店を経営していた梅沢あゆかさんは2023年8月末を最後に誰とも連絡が取れない状態になったのだ。お店のスタッフや取引先にも連絡が取れないの？従業員もメディアも友人も誰一人として梅沢さんと連絡を取ることができなくなったのだと報じられているのだ。お店を経営していた人がある日突然消えてしまうなんて、それが本当なら関係者はどれほど不安だったかはね。そして問題は失踪の直前に不審な言動や違和感が周囲から確認されていたという点なのだ。これは本当に自らの意思による失踪だったのか、それとも第三者が関与した事案なのかが今もなお謎のままなのだ。未解決のまま時間だけが過ぎていくのね。まず梅沢さんという人物について詳しく教えてくれるかしら。梅沢あゆかさんは1996年10月20日生まれ、神奈川県大和市出身の飲食店経営者なのだ。失踪当時は26歳だったのだ。若い女性経営者だったのね。身長167センチで、愛称はまゆか店長やラーメン女王とも呼ばれていたのだ。ラーメン業界では非常に知名度の高い人物だったのだ。ラーメン女王って呼ばれるくらいだから業界でもかなり有名だったのね。2020年8月に北鎌倉で中華そばの店サラゼンをグランドオープンさせ、その後も精力的に店舗を展開していったのだ。若くして複数の店を経営するなんて行動力のある人だったのね。2022年4月には麺匠薬も神奈川県大和市に移転させ、同年11月には高座渋谷にちゃんぽん流々もうオープンさせているのだ。次々とお店を立ち上げていたのね。でもその後どうなったの？2023年5月にちゃんぽん流々が閉店し、その1週間後にはサラゼンも休業に入ったのだと報じられているのだ。経営的な苦境が重なっていた時期だったのだ。お店が立て続けに閉まっていたのね。心身ともに追い詰められていたのかしら。さらに梅沢さんは失踪前の数年間深刻な被害を受け続けていたのだ。殺害予告を受けたことを2021年10月に公表し、警察に被害届を提出していたのだ。殺害予告まで受けていたの？それは相当なストレスだったわよね。ラーメン評論家からのセクハラや誹謗中傷被害もあり、梅沢さんは複数の裁判を抱えていたのだ。2023年8月25日にはその裁判の判決公判があったのだ。裁判を抱えながら店を経営していたのね。それは本当に過酷だったわ。そして2023年8月末のイベント参加が周囲が確認できた梅沢さんの最後の公の姿だったのだと伝えられているのだ。イベントに出てすぐ消えてしまったの？イベント参加後、梅沢さんは突如として連絡が取れない状態になったのだ。スタッフが店に出てくることを待っていたが、梅沢さんが現れることはなかったのだ。お店のスタッフはどれほど心配したか想像するだけで胸が締め付けられるわ。9月に入ると麺匠薬も臨時休業に入り、その後も営業再開のめどが立たない状態が続いているのだと報じられているのだ。お店ごと止まってしまったのね。それだけで何かがおかしいとわかるわよ。通常経営者が自らの意思で休業するならスタッフへの引き継ぎや取引先への連絡があるはずなのだ。しかし梅沢さんの場合、そうした形跡が全く確認されていないのだ。何の連絡もなく消えてしまったということ？それは普通じゃないわね。当時梅沢さんと親しかった業界関係者によると、
失踪直前の梅沢さんは精神的に追い詰められている様子が伺えたのだそうなのだ。追い詰められていたのね。それが失踪につながったのかしら。失踪が確認された当初、周囲や一部メディアはまず自主的な休業、雲隠れという見方をしていたのだ。経営難や訴訟疲れによるものではないかと見られていたのだ。確かに店の閉店続きや裁判続きなら精神的に限界だったという見方もできるわね。しかし時間が経過しても一切の連絡がなく、 SNS の更新も停止したままであったことから、単純な自発的失踪とは言い切れないという声が広がっていったのだ。 SNS まで止まったのね。それは確かに不自然だわ。梅沢さんは失踪前まで SNS を積極的に活用して情報発信を続けていた人物だったのだ。その発信が完全に止まったのは、業界関係者の間でも大きな違和感として受け止められたのだと伝えられているのだ。大きく変わる直前まで普通に発信していた人がある日突然完全に沈黙する。それはただごとじゃないわ。当時の状況を知る飲食店関係者は、梅沢さんが無断で全員への連絡を絶つような人ではなかったと語っているのだ。それを聞くと自発的な失踪という見方が揺らいでくるわね。また梅沢さんは失踪前の年に自身を標的にした殺害予告という具体的な脅威にさらされていたのだ。こうした背景が第三者関与の可能性を強く示唆しているのだ。殺害予告があったのにその後に失踪している。これは絶対に調べなければいけないわよ。警察への相談や被害届の提出といった手続きは踏んでいたものの、失踪後に公式な捜査の状況が広く公表されることはなかったのだ。警察はどう動いていたのかしら。初動の対応が気になるわ。梅沢さんの失踪が確認された後、最初の段階では事故や自主的な失踪として処理される方向で見られていたのだと伝えられているのだ。最初は事故扱いだったの？経営難、精神的疲労、訴訟ストレスという複合的な背景があったため、捜査当局も当初は地の医師による行方不明として分類していたと見られているのだ。状況証拠だけ見ればそう判断されてもおかしくないのかもしれないけれど、それで本当に正しいのかしら。しかし梅沢さんを知る人々は、あの状況で無断失踪するとは考えられない、何かが起きたはずだという声を上げ続けているのだ。関係者の声がこの事案をただの失踪として終わらせないための力になっているのね。失踪から時間が経過した現在もなお、梅沢愛優香さんの所在は確認されていないのだ。事件性の有無も正式には判断されていないのだ。今もどこにいるのかわからないまま、本当に辛い状況ね。この事案の核心は、なぜこれほどの脅迫被害歴を持つ人物の失踪が迅速に事件として捜査されなかったのかという点にあると思うのだ。それは本当に重要な問いよ。殺害予告まで受けていた人が消えたのに、なぜ事件として扱われなかったのかしら。次のパートでは、梅沢さんが失踪前に受けていた被害の詳細と失踪に至るまでの具体的な経緯をさらに深く掘り下げていくのだ。梅沢さんに何があったのかしっかり向き合っていかなければいけないわね。まず整理したいのは、梅沢さんが失踪する直前まで複数の深刻な被害を受け続けていたという事実なのだ。殺害予告を受けていたってそれだけで普通じゃない状況よね。2021年10月13日、梅沢さんは自身の SNS で殺害予告を受けたと公表し、警察に被害届を提出したのだ。その後しばらく療養することを自ら明かしているのだ。脅迫を受けながらそれでも店を続けようとしていたのね。それだけではないのだ。ラーメン評論家のハンツ遠藤からのセクハラ、誹謗中傷被害、 SNS 上での悪質なメッセージによる業務妨害、さらには産地偽装疑惑のルフなど、複数の方向から梅沢さんを標的にした攻撃が続いていたのだ。四方八方から攻撃されていたということね。それで精神的に追い詰められていたとしても当然だわ。2023年4月14日、横浜地方裁判所は業務妨害、名誉毀損、侮辱行為を認定し、男性に55万円の支払いを命じたのだ。梅沢さんは法的な戦いでは勝ち続けていたのだ。勝訴したのにその後に失踪してしまったのね。さらに2023年8月25日、ハンツ遠藤との裁判でも横浜地裁が梅沢さんの訴えを認め、38万5千円の支払いを命じる判決が出たのだ。遠藤側の反訴は完全に棄却されているのだ。つまり失踪の直前まで梅沢さんは法廷で正当性を認められていたということよね。そうなのだ。そしてここが重要な点なのだが、梅沢さんが公の場に最後に姿を見せたのは2023年8月末のイベントだったと伝えられているのだ。8月末のイベントが最後、それ以降誰も会えていないということね。そのイベントに参加した関係者によると、
梅沢さんはその場では普段通りに振る舞っていたと語っているのだ。しかし帰宅後から連絡が急に途絶えたとも伝えられているのだ。急に連絡が途絶えるって何かあったとしか思えないわ。2023年9月には免田組8区もが臨時休業に入ったのだ。従業員への説明もなく営業再開のめどが立たないまま今日に至っているのだ。従業員への連絡もなしに突然休業って自分の意思で離れたとは考えにくいわよね。ここで事件性浮上の確信に入っていくのだ。梅沢さんの失踪には自発的な失踪とは考えにくい不自然な点が複数重なっているのだ。一つ一つ整理していきましょう。まず1点目は訴訟の途中での失踪という点なのだ。梅沢さんは複数の法的手続きを進めており、弁護士との連絡も継続中だったと伝えられているのだ。勝訴が続いていてまだ継続中の案件もある中で消えるなんて自発的とは思えないわ。2点目は店舗の状態なのだ。免田組8区も申し込みの途中のような状態で突然止まっており、経営者が計画的に離れた様子ではなかったと複数の関係者が語っているのだ。まるでそこで時間が止まったみたいね。3点目は連絡の完全な途絶なのだ。従業員、メディア、家族、知人のいずれからも失踪以降一切連絡が取れていないと報じられているのだ。誰一人として連絡が取れないってそれだけで異常な状況よね。4点目が最も重要だと思うのだ。梅沢さんは失踪前まで殺害予告という重大な脅迫被害を受けており、その加害者が特定処罰されていたかどうかが不明瞭なままなのだ。つまり脅迫していた人物がまだ野放しだった可能性があるということ？そういう可能性を排除できない状況にあるのだ。被害届は受理されているが、その後の捜査の詳細は公開されていないのだ。梅沢さんが消えた後も脅迫していた相手が野放しだったとしたら本当に恐ろしいわ。この後事態は急転するのだ。梅沢さんの失踪が広く認知されるようになったのは免田組8区もの臨時休業が明らかになった2023年9月以降のことなのだ。それまでは忙しいのでは、体調不良ではという見方も多かったと伝えられているのだ。しかし関係者が免田組8区もに足を運ぶとドアには鍵がかかったままで電気も消え、店内には使いかけの食材がそのままの状態だったと語っているのだ。さらに梅沢さんの携帯電話は電源が入っておらず、SNS アカウントも更新が完全に止まっているのだ。自宅マンションの郵便受けには郵便物が積み重なっており、管理会社からの連絡にも一切応答がない状態が続いていたと近隣住民は語っているのだ。警察への捜索願いは梅沢さんを案じた関係者によって提出されたと伝えられているのだが、当初は任意失踪の可能性が高いとして大規模な捜索には至らなかったのだ。それがなぜ事件として迅速に扱われなかったのかという批判の根拠となっているのだ。信じられないわ。殺害予告を受けた人が突然消えたのに任意失踪の可能性が高いって判断するなんて。当時を知る飲食業界の関係者は梅沢さんは絶対に黙って消えるような人ではなかったと断言しているのだ。それだけ信念を持って戦い続けてきた人だったのね。現在の公式見解としては梅沢愛優香さんは行方不明者として扱われており、事件性の有無は現時点で公式に断定されていない状態なのだ。つまりまだ事件かどうかもわからないという扱いのままということね。そうなのだ。それが遺族や関係者にとって最大の苦しみとなっているのだ。真相の解明どころか何が起きたのかの入り口にすら立てていないのだ。失踪してからもう1年以上経つのに何も分かっていないなんて本当に辛い状況よね。この事案が社会に問いかけているのは、被害者が声を上げ法的手段を使い勝訴まで重ねてもその人の安全は守られなかったという現実なのだ。法で戦って社会に訴えかけてそれでも守られなかったということよね。本当に許せないわ。梅沢さんが残したラーメン店ののれんは今も風雨にさらされたまま下がっているのだと現地を訪れた人が語っているのだ。そののれんが梅沢さんの不在を静かに物語っているようで辛いわね。梅沢さんの失踪をめぐっては飲食業界のみならず SNS 上でも今なお情報提供を求める声が続いているのだ。一人でも多くの人が関心を持ち続けることが真相解明への第一歩になるわよね。そしてこの事案にはもう一つ見逃せない構造的問題があると思うのだ。それは被害者が加害者よりも先に社会から消えてしまうという現実なのだ。梅沢さんを苦しめた側は今も存在しているのに梅沢さんだけがいなくなってしまったということね。梅沢さんを知る人々は彼女の笑顔とラーメンへの真摯な情熱が忘れられないと語っているのだ。北鎌倉で立ち上げた皿吉
を皮切りに食の世界で正直であり続けようとした人だったのだ。だからこそ不当な扱いに対して声を上げ続けられたのね。梅沢さんが受けた被害の記録は横浜地方裁判所の判決文という形で公的に残されているのだ。その記録が今後の捜査の手がかりとなることを多くの関係者が願っているのだ。記録が残っているということは真相を追う上での武器になり得るということよね。現時点で梅沢さんの行方は依然として不明なのだ。事件性の有無も生死も何一つ確定していないのだ。何もわからないまま時間だけが過ぎていく。それが一番残酷なことかもしれないわね。ここからは僕とメタンの見解を話したいのだ。事実だけじゃわからない部分について私たちなりに考えてみるわよ。まず最初に整理したいのは梅沢さんの失踪が事故なのか事件なのかという根本的な問いなのだ。そうよね。どちらの可能性もゼロとは言えない状況だから、まずそこから考えなきゃいけないわ。僕がまず注目するのは失踪のタイミングなのだ。2023年8月末のイベント参加を最後に姿を消しているのだ。イベントに参加していた直後に消えたということよね。それって自発的な失踪と考えるには不自然じゃないかしら。そうなのだ。自ら姿を消す意思があるなら普通はもっと静かな日常の中でそうするのだ。人前に出た直後というのはむしろ外部からの何らかの接触があった可能性を示唆しているのだ。確かにそう考えるとイベント会場かその帰り道で何かが起きたという見方が出てくるわよね。次に注目すべきは従業員や各メディアからも全く連絡がつかないという点なのだ。これが事故なら本人が重篤な状態でも遺体か痕跡がどこかに残るはずなのだ。痕跡すら見つかっていないということが逆に第三者の関与を疑わせるということね。そうなのだ。完全に連絡が途絶えた状態というのは本人が意識的に避けているかあるいは第三者によって行動を制限されているかのどちらかだと思うのだ。でも心身ともに疲弊していて自分から全てを断ち切りたかったという可能性はないかしら。その可能性は僕も考えたのだ。ただ梅沢さんはその直前まで裁判を戦い判決を勝ち取ったばかりだったのだ。そうよね。2023年8月25日に反津遠藤への判決されたばかりでちょうどその直後の失踪なのよね。勝訴した直後というのは精神的に疲れ果てて逃げ出すタイミングとしては合わないのだ。むしろ一定の区切りがついた瞬間のはずなのだ。確かに勝ち取った直後に全てを捨てるというのは感情的な流れとして不自然な気がするわ。僕がもう一つ重視するのは梅沢さんが過去に殺害予告を受けていたという事実なのだ。2021年10月には警察に被害届を提出しているのだ。殺害予告を受けた人物がその後失踪する、これを単なる偶然と見るのはさすがに難しいわよ。被害届の段階で梅沢さんには具体的な脅威が存在していたのだ。その脅威が時間をかけて現実化した可能性を僕は排除できないのだ。でも警察が被害届を受理して捜査していたならその後の追跡はどうなっていたのかしら。そこが不透明なのだ。殺害予告の犯人が特定されたのかあるいは野放しのままだったのか公開された情報からは判断できないのだ。もし脅威の人物が特定されないまま野放しだったとしたらそれは非常に恐ろしいことよね。さらに僕が引っかかるのはラーメン大好きかすみさんことかすみあやさんが2022年9月に失踪しているという事実なのだ。梅沢さんの周辺でもう一人失踪者が出ていたの？同じラーメン業界で梅沢さんと関わりのあった人物がほぼ1年前に姿を消しているのだ。この2つの失踪に接点があるとすれば単なる偶然では片付けられないのだ。ただ2つの失踪の間に直接の関連がある証拠はまだ出ていないわよね。そうなのだ。だからこそこれは仮説の域を出ないのだ。ただ同じコミュニティの中で複数の人物が失踪しているという事実は捜査上の重要な視点になり得ると思うのだ。そう考えると妖怪内に梅沢さんたちを標的にした何らかの存在がいた可能性も否定できないわよね。次に自己説を真剣に検討してみたいのだ。梅沢さんは複数の裁判を同時並行で抱え店舗の休業も続いていたのだ。精神的にも経済的にも相当追い詰められていたことは間違いないわね。体調や精神状態が限界に達して自己的に行動不能になったという可能性はゼロではないのだ。ただそれならどこかで何らかの痕跡が残るはずなのだ。病院の記録や街頭カメラの映像あるいは誰かが目撃していてもおかしくないわよね。公開情報の範囲ではそういった情報が一切出てきていないのだ。この点が自己説の最大の弱点だと僕は思うのだ。痕跡が全く残らない事故というのは現実的にはかなり考えにくいわよね。だから僕は事故だけでは説明のつかない何かが梅沢さんの失踪には働いていると思うのだ。でも第三者の関与があったとしてその動機はどこに求めればいいのかしら。梅沢さんは裁判で複数の人物を訴えそのいずれもで勝訴しているのだ。敗訴した側の人物に怨恨が生まれた可能性は十分にあると思うのだ。裁判で負けて金銭的なダメージも受けた人間が逆恨みをするケースは現実にあるわよね。加えて梅沢さんは SNS や報道でも積極的に発信していたのだ。
一定の知名度があったということはターゲットとして特定しやすかったという側面もあるのだ。情報を発信して自分の存在を示すことが逆にリスクになってしまうなんて理不尽よね。僕はこう思うのだ。梅沢さんの失踪は蓄積した法的紛争と脅迫被害の延長線上にある第三者の関与によるものである可能性が最も高いと思うのだ。理由は失踪タイミング、連絡の完全遮断、過去の脅迫という3つの事実が重なっているからなのだ。そう考えると自己説よりも事件性を疑う方が現実的な見立てとして説得力があるわね。ただ動機不明というサブフラグが示す通り、なぜ今このタイミングだったのかという点はまだ解明されていないのだ。裁判が終結して相手にとってはもう終わった話になったはずのタイミングよね。それでも行動に出たとするならよほど根深い恨みがあったということかしら。あるいは裁判の終結が逆に引き金になった可能性もあると思うのだ。判決によって公式に自分の行為が断罪された怒りが臨界点を超えたという見方ができるのだ。勝訴がかえって危険を高めてしまったかもしれないということで、それは非常に皮肉で恐ろしい話を。実際梅沢さんが勝訴した2023年8月25日からわずか数日後に姿を消しているのだ。この時系列の一致は僕には偶然とは思えないのだ。判決直後という本来なら一番安心できるはずの瞬間に消えてしまったのね。僕はやっぱり梅沢さんの失踪には第三者の意図的な関与があったと思うのだ。事故や自発的な失踪ではこれだけ痕跡が消えることは説明できないのだ。私も同じ見方をしているわ。ただその第三者が誰なのか、どんな方法を使ったのかはまだ捜査が明らかにしてくれるのを待つしかないわね。事故か事件かという点についてもう少し深く掘り下げたいのだ。事故派の立場では梅沢さんが長期間にわたる誹謗中傷や訴訟のストレスで精神的に限界を迎えた可能性を挙げるのだ。確かに殺害予告を受けてからずっと緊張状態が続いていたわよね。心が折れてしまっても不思議ではないわ。ただ自己派の根拠として挙げられる精神的消耗という要素はむしろ事件派の根拠にもなり得るのだ。傷ついた人間を狙うタイミングとして訴訟終結直後は非常に都合が良いのだ。つまり弱っているところを狙われたという見方もできるということね。そうなのだ。自己派がもう一つ挙げるのは梅沢さん自身が店を次々と閉め SNS も更新しなくなっていたという段階的な撤退の流れなのだ。自ら社会との接点を断ち切っていたという見方なのだ。名称薬もが休業になりサラゼンも止まってちゃんぽん流々も閉店していたわ。確かに縮小の流れはあったのよね。しかし僕はこの点も逆に読めると思うのだ。店を閉めざるを得ない状況に追い込まれていたとすればそれは外部からの圧力や嫌がらせの結果という可能性も十分あるのだ。店の閉鎖自体が誰かによる業務妨害の結果だったかもしれないということを。そう考えると偽計業務妨害で訴えを起こしていたことと符合するのだ。裁判所もその主張を認めて55万円の支払いを命じているのだ。つまり実際に業務妨害は行われていたと法的に認定されているわけよね。それを踏まえると失踪も無関係とは言えないわよ。次に事件派の根拠をさらに積み上げるのだ。梅沢さんは2021年の段階で殺害予告を受け警察に被害届を出しているのだ。これは単なる誹謗中傷を超えた段階に来ていたことを示しているのだ。殺害予告まで受けていたのでそれがその後も解決しないまま失踪を迎えたとしたら背筋が寒くなるわ。さらに梅沢さんの失踪が8月末のイベント参加を最後という点も重要なのだ。公の場への最後の出席が記録されていながらその後一切の痕跡が消えているのだ。イベントに出るような人が突然全ての連絡を絶つというのは確かに不自然よね。自発的な失踪であれば店の従業員に一言残したり財産の整理をしたりといった行動が伴うことが多いのだ。しかし報道では従業員にも連絡が全くつかない状態が続いているとされているのだ。準備した痕跡がないということは突発的な出来事が起きたと考える方が自然かもしれないわ。僕が最も重視するのはやはり勝訴判決の翌週という時系列なのだ。2023年8月25日に判決が出てその数日後に姿を消しているこの間隔は短すぎて偶然とは言えないのだ。判決で相手を追い詰めた直後に消えるというのは報復という動機と完全に一致してしまうわ。もう一つ考えておきたいのが動機不明という問題なのだ。今の段階では誰が何のために梅沢さんを危険にさらしたかが明らかになっていないのだ。動機が見えないと事故なのか事件なのかの判断もさらに難しくなるわよね。ただ動機不明だからといって事件性がないとはならないのだ。むしろ動機が複雑に絡み合っているからこそ表に出てこないという見方もできるのだ。ハンツ遠藤との裁判、誹謗中傷男性との裁判、殺害予告と敵対関係が複数あったわけだから動機を持つ人物が一人ではない可能性もあるわ。そうなのだ。
複数の敵対者が同時期に存在していたという状況は事件性の観点から見ると非常に深刻なのだ。誰か一人を特定できない構造になっていること自体が捜査を困難にしているのだと思うのだ。つまり関係者が多すぎてかえって真相が見えにくくなっているということよね。それは捜査機関にとっても厄介な状況だわ。自己派の最後の論点として梅沢さんが自ら逃げた可能性も一応検討しておくのだ。全てから距離を置くために意図的に連絡を絶ったという見方なのだ。確かにこれだけ長く苦しんできたなら全てを捨てて消えたいと思う気持ちは理解できるわ。ただそれでも最も近くにいた従業員にも何も伝えなかったという点は梅沢さんのこれまでの行動パターンと合わないのだ。彼女は裁判を起こし声を上げ続けてきた人間なのだ。そうよね。戦い続けてきた人が黙って消えるというのは確かに違和感があるわ。遺族や関係者が今も情報を求め続けているという現状もこの事案の深刻さを示しているのだ。誰かが真実を知っているはずなのにそれが表に出てこない状況が続いているのだ。情報を持っているかもしれない人が沈黙を守っているとしたらその理由が何なのかを考えると心が重くなるわ。僕はやっぱり梅沢さんの失踪は自発的なものでも単純な事故でもなく誰かによる意図的な行為の結果だと思うのだ。証拠の消え方、時系列、そして彼女の置かれていた状況の全てがそれを指し示しているのだ。私も事件性があると思うわ。ただ一人の犯人というよりも長期にわたる嫌がらせの積み重ねの果てに起きた出来事という見方をしているけどね。というわけで今回は飲食店経営者の梅沢愛香さんが2023年8月末を境に突然姿を消した行方不明事件を解説したのだ。どうだったメタン？事件性の疑いが強い未解決案件として本当に胸が締め付けられる思いだったわ。彼女が長年にわたって誹謗中傷や殺害予告といった深刻な被害を受け続けていた背景を知ると失踪がただの失踪で終わってはいけないと強く感じるわ。仮説パートで話した意図的な行為という可能性ずっと頭から離れないのよ。梅沢愛香さんは不当な扱いに対して決して泣き寝入りせず法廷で戦い続けた強い人だったのだ。そんな彼女が今も行方不明のままであることは絶対に風化させてはいけないのだ。どうか一日も早く梅沢さんの安否が明らかになることを願うばかりよ。梅沢さんの関係者や彼女を慕っていたお客さんたちは今も SNS などを通じて情報提供を呼びかけており真相究明を諦めていないのだ。もし心当たりのある情報を持っている方がいれば警察や関係機関への連絡をお願いしたいのだ。遺族や関係者が声を上げ続けているこの状況を私たちも忘れずにいたいわよね。ここまで見てくれてありがとうなのだ。チャンネル登録と高評価をしてくれると嬉しいわ。概要欄に再生リストも貼ってあるからぜひ見てほしいのだ。コメント欄ではこの事件についてみんなの意見を聞かせてね。また明日なのだ。